ばい、うわ怖いねこれ、残酷すぎる、イケメンだぜ。はいどうも皆さんこんにちは、ボルボックスでございます。さあ今回も薬を作ろうやっていきましょう。前回エンディングを一つ手に入れましたよね。うん、いかがわしいいかがわしくもないけど、前回は気分が高揚する薬を、作ることに成功しました。今回はどんな薬を作りましょうか。それではやっていきましょう。やっと荷物から解放された。あ、クリックか。でもうかうかしてらんない、早いところ薬を作って売りに行かなくちゃな。うん、もう出かけちゃうの？もっとゆっくりしようよ。せっかく宿に泊まれたんだし、丸一日部屋でイチャイチャしようよ。ああ、密室になるとそればっかり。やめんかい。あれ、BGM なくない今回。気のせい。あれ、ここ BGM なかったっけ、バグ？俺はやることがあるんだよ。ロギンを稼がなきゃ、明日の宿代だって危ういんだからな。だって、僕たち恋人だもん。いや、ここは自動で飛ぶんだね。ああ、うるさいうるさい。つうかお前が提案したことなんだから責任取っておとなしくしてろよな。じゃないと明日から飯抜きにもなりかねないんだからな。それは困るよ。司くんが料理作ってくれないと。やだやだ。じゃあおとなしく待ってろ。今から材料取りに行ってくるから。一緒に行かなくて大丈夫？司くん弱いから心配。いちいち一言多いなお前は。町の周辺はモンスター出ないから大丈夫だよ。とにかくもう行くからな。はい、行ってらっしゃい。すぐ戻ってきてね。何かあったら戻ってきていいから。心配せでも取ってきたら調合しに戻ってくるって。じゃあ行ってきます。BGM 本当にないね。いや SE はあるか。さて、あ、 BGM 戻りました、ありがとうどうもね、BGM ないのはちょっとね、心細いというか、違和感がありますよね。さて、飲むと元気になる。なるほど、本来は飲むと元気になる薬を作らないとダメなんだ。なるほどね、これがこのゲームのコンセプトか。町の周辺で採取できる素材は限られているな。とりあえず、回復薬に改良を加える感じで考えると。必要なのは木の実、薬草、飲み物。この3つさえ揃っていれば、人の体にいい薬が作れる。多分、いやきっと大丈夫なはず。不安だったら宿に戻ったりして誰かに情報を聞いた方がいいかも。まあそれは困った時にやるとして。よし、とにかく行動あるのみということで、はい。それではまずどこに行きましょうか。まあまずは雑貨屋さんに行きましょう。雑貨屋さんだ。ここはね、順番あんまり関係ないと思います。ここでは薬も、薬に必要な液体を売ってるだろう。この場所に移動しますか。はい、こんにちは。欲しいものがあるんですけど。おやおや、いらっしゃい坊や。何かお探しかな。坊や、こっちの世界では成人年齢なんだけどな。まあいいや、薬に使う液体を買わせてもらおう。よし、俺清水を買いに来たんですけど在庫ありますか。ああ清水ね、ちょうど1個だけ在庫残ってるよ。この雑貨屋さんでも特にね、目立った選択肢はなかったはずです。いや、この前近所でモンスターの討伐があったから教会から仕入れるより前にほとんど売れちゃったんだよ。1個しかないけどそれでもいいかい。あ、はい大丈夫です、ありがとうございます。ここは問答無用で問答無用で小瓶の清水を購入できました。はい、明日になったら入荷すると思うからさ、足りなくなったらまた来ておくれ。はい、よし、これで清水も購入できたぞ。あとは材料っても全部集めたかなまだただの清水だけどね、これしかないから。まだ他にも材料が必要みたいだ。よし、どんどん行ってみよう。次はどこに行こう。じゃあまあ左から、いやいや右から順番に行きましょう。次は、湖畔に行きましょう。
湧き水が出てくる場所だな。ここなら木の実があるかな。この場所に移動しますか。はい。さて川の上流に来てみたけども、こういうところに木の実があるんだよな。毒の木の実もあるけど、俺だって薬師の端くれなんだから、そういうところを見分ける目はきちんとあるんだぜ。さあということで、そんで肝心の木の実やった。お、割といろんな種類の木の実、木の実があるな。でも薬に使えそうな木の実はあんまりないみたいだ。若いのに青いのに変な色にいろいろあるのにな。使えそうな木の実となるとこの辺かな。他はまだ知らない、知らないからうがつに採取できないけど、これ大丈夫かな。でも木の実の色って、色で効薬って決まるわけじゃないしな。うん、どっちの木の実にしよう。ということで3種類の木の実だったかな。あ、違う、2種類だ。綺麗な赤い実、前回はこちらの上の綺麗な赤い実を選びました。さあ今回勇気を出して不可解なドドメ色の実ね、これは展開が面白くなりそうですよね。うん、期待しましょう。これを選びましょう。でもそこまで悪い色じゃないね。予想していた色と違う。腐ってないか心配の実を手に入れた。これ受け狙いで、そうだね、根性でつい取っちゃったけど大丈夫かな。よく見たらどうも腐ってるわけじゃなくて、もともとこの色の木っぽい、木の実っぽいんだけど、あ、よかったね。うん、毒はなさそうだし使ってみるのもいいかな。どうせ自分で試飲するんだからやばくてもまあ大丈夫だろうし、ダメだったら別の鳥に来ればいいやな。さっさと調合して確かめればいいんだ。そうだそうだ。さあ無理やり自分に言い聞かせております。司くん、よくやった。この身でね、面白い展開を期待しましょう。そうとなったら早く宿に戻らないとな。これで、いや、まだ材料は揃ってないはず。うん、まだ他にも材料が必要だ。早く集めないと。よし、どんどん行ってみよう。ということで、お次は森の中に行きましょう。森か、ここだと薬草が採取できそうだな。はい、移動しましょう。で、この森の中では選択肢が3つあったと思います。さて森に来てみたけども、実に気持ちのいい森だな。ここなら薬草もたくさん生えてそうだ。普段俺が作ってる体力を回復する、するための薬には、普通は緑色のモギ、あ、ここでヒント言ってるんだね。なるほど、モギって薬草使うんだけど、どうせなら違う薬草使った方がいいのかな。どうしよう。森では容易に薬草を採取できそうです。どの薬を積みますか。前回はこちらのピンクな薬草ね、おそらくこれが原因で気分が高揚する、ね、薬ができたんだ思う、できたんだと思うんで、今回はこちらの紫色の、ちょっとよくわからない、面白いのかどうなのかよくわからない展開が面白くなるのかどうなのかよくわからない、この暗い紫色の薬草、こちらを積んでみましょう。わあ、これは前回よりやばいね。なんだかやばそうな薬草を手に入れた。ちょっと冒険しすぎたかな。いやでも色が渋い薬草って結構効くって言うし、それならこの薬草でも大丈夫だよな多分。とにかく採取完了。よし、材料も全部揃ったし、早速宿に帰って調合してみよう。宿と飯のために頑張るぞ。おお、よし、どんな薬できるかな。ただいま。あ、司くん、おかえり。あ、材料全部集めたんだね。やった、じゃあこれであとは薬を完成させるだけだね。なんかブラックさんのキャラこれでいいのかな。なんかちょっと違う気がするな。いいのかなね、俺のブラックさんに対するキャラ設定がまだ定まっていない。おー、ともさ、これでしっかりうるさな薬を調合してやるぜ。で、持って帰ってきた材料がこれだ。
これは面白いんじゃない？どうだ、なんとなくできそうな材料だろ。確かにそう見えるけど、一部変なのない？大丈夫かな。まあ見てろって、今から俺と臭いの薬に変えてやっから。まずは混ぜてっと。どうだ、全く前回と違う材料を集めてみました。こうして、こうすると、これはどうだ、前回と同じに見えるか。ほらできた、なんかすごそうな薬だろ。確かに虹色の液体なんて珍しくてすごく綺麗だけど、これちゃんと効果ある？なんか僕すごく不安なんだけど。ま、飲んでみたらわかるさ。ほら、お前も信じてくれるんだろ。するけどさ。よし、じゃあ死に行ってみようか。まあいいか、当初の目的とはずれたけど。なんか言ったか。なんでもないよ。さあ始めしてみようか、覚悟を決めて。そんなに警戒せんでも。まあいいか、どれどれ。さあどうだ、どういう薬。こうして無事薬は完成し、つかさ薬屋に置かせてもらいに行ったんだが、あれ、全く別の。薬草木の実を選んだけど、またしても気分が高揚してしまういかがわしい薬を私は作ってしまった。マジか、ちょっと待ってね。高揚する薬ができた。肉料理を振る舞ったが、それのせいで結局売り上げは全部消えてしまった。しかし美味しそうに食べるブラックを見て、司はまんざらでもなかったという。めでたしめでたし。そっか、おしまい。じゃあもう無難にさ、もう無難に、もう純粋にもう、なんだろう、危なっかしいね、薬草木の実を選ばずに、もう単純に、なんだろう、ノーマルなっていうかね、安全そうな木の実だけを選ぶしかないのかな。あと選択肢的にはね。面白い展開を期待したんだがな。違ったな、俺の予想外れたな。ということで選択肢までカットしましょう。次のね、エンディングを求めて。さあまずは、雑貨屋さん行きましょう。ここでは清水ねだけなんだよね。はい、ということで、清水を購入してまいりました。次はじゃあ後半に行きましょう。水が湧き出てくる場所、はい、移動します。はい、それでは次の選択肢でございます。じゃあここではね、安全を考慮して無難に綺麗な赤い実、こちらを採取しましょう。いいんじゃない。お、これは綺麗な実だな。ツヤツヤしてて宝石みたい。はい、それでは最後の選択肢行ってみましょう。はい、それでは最後の選択肢でございます。森の中に行きましょう。森か、ここだと薬草が採取できそうだな。この場所に移動しますか。はい。でもエンディングはあれだけなわけないよね。ね、選択肢があるってことはさ、もう一つぐらい選択肢あると思うんだけど。さて森に来ました。はい、緑色のモギって薬草を使うそうです。どうせなら違う薬を、薬草を使った方がいいのかな。どうしよう。ということで残る選択肢は一つだけ、一番上の普通の薬草、これですね。これがモギ、普通の薬草を手に入れた。普通の薬草だな、いつも通りのやつだ。変わり映えはしないけど、これが一番体力回復する、するから下手に冒険しない方がいいかもな。それはそれとして、よし、材料も全部揃ったし、早速宿に戻って調合してみようと。どうでしょうか。はい、行きましょう。
まあ予想では元気の出る薬が作れると思います。ということは私はオチを、大オチを最初に回収してしまったことになりますね。やってしまった。気分の高揚する薬は後からね手に入れた方が展開的に面白かったね。ごめんなさい。ただいま。あ、司くん、お帰り。あ、材料全部集まったんだね。やった。じゃあこれであとは薬を完成させるだけだね。大友さん、これでしっかり売れそうな薬を調合してやるぜ。で、持って帰ってきた材料がこれだ。さあ、無難な薬草、木の実、そして清水ですね。どうだ、なんとなくできそうな材料だろ。え、嘘、一部変なのある？なくない？確かにそう見えるけど、一部変なのない？大丈夫かな？嘘。まあ見てろって。今から、俺特製の薬に変えてやっから。まずは混ぜてった。どれだ、変な変なものってどれだった？ブラックくん、こうして、こうすると、何も変なもの取ってきてないけど今回。さあどうだ、外見は同じに見えるぞ。さっきと同じ、さっきと全く同じに見える。ほらできた、なんかすごそうな薬だろ。確かに虹色の液体なんて珍しくてすごく綺麗だけど、これちゃんと効果ある？なんか僕すごく不安なんだけど。ま、飲んでみたらわかるさ。ほら、お前も試飲してくれるんだろ。するけどさ。よし、じゃあ試飲行ってみようか。まあいいか、当初の目的とはずれたけど。なんか言ったか？なんでもないよ。さあ味見してみようか。覚悟を決めて。そんなに警戒せんでも。まあいいか、どれどれ。さあどうだ。さあ薬屋に置かせてもらいに行ったんだが、何ができた？なんとあれは気分が高揚する薬でやった。くそー。やられた。そうか、どの選択肢を選んでも結局このいかがわしい薬へとたどり着くんだ。そういうオチだったんだ。なるほど、やられた。これはこの手の、ね、展開は初めてだ。なるほど、面白いねこのゲームね。はい、思った以上の売り上げを店からもらうことができたと。そんなおかげで肉料理を振る舞ったんだが、そのせいで結局売り上げは全部消えてしまったと。しかし美味しそうに食べるブラックを見て、司は満されてもなかったという。めでたしめでたしということで。この展開は初めてだ。どの選択肢を選んでも同じ結末に直結するとは。はい、ということで次回リスナー様からヒューマノイドの攻略法を教えていただきました。ありがとうございます。ということで再び最後の選択肢を求めてヒューマノイドやっていきたいと思いますので、次回もお楽しみに。さよなら。